自分のことを観覧説会だと思ってたのに、いつの間にか立ち使いになってました。どうもピュアさんです。なんとなく YouTube でモンハンの動画でも見ようと思って、モンハンライズと入力したら、サジェストの上の方に立ち使い方というのが出てきました。今まで別の武器使ってたけど、人気武器だしちょっと立ち触ってみるかって人が多いのかもしれません。今回は立ちの基本を徹底的に分かりやすく解説していこうと思います。今作の太刀といえば、スタイリッシュにカウンターを決めて、モンスターに反撃の余地を与えることなく、バッサバッサと切り伏せていくというイメージがあると思います。そのイメージは間違ってません。今作の太刀は自分から技を当てに行き、ちまちまとダメージを与える武器ではないからです。敵の攻撃に合わせカウンターを決め、隙を見せたら鉄柱主義で派手に刈り取るというイメージを覚えてください。まず太刀を使い始める前におすすめの入れ替え技の話です。上から抜刀二連斬り、鬼神無双斬り連携、飛翔斬り、とりあえずは何も考えずにこれにすれば OK です。一つずつ解説していきます。こちらは標準の踏み込み斬りよりも抜刀攻撃の火力が高くなります。過去作の太刀を触ったことのある方にとっては若干違和感があるかもしれませんが、すぐに慣れるので大丈夫です。こちらも標準の鬼神大回転斬り連携よりもダメージが高くなります。例によって過去作に慣れてる人には違和感があるかもしれません。大丈夫です、すぐに慣れます。これは鉄柱主義ですね。もう一つの桜花鉄柱鬼神山よりも火力が高いので、とりあえずはこっちで大丈夫です。画面左上、切れ味ゲージの隣にもう一本ゲージがありますね。これは錬気ゲージといって、太刀特有のゲージになります。モンスターに攻撃を当てると中のゲージが増えていき、 ZR でゲージを消費して鬼神斬りが出せます。鬼神斬りは4回までコンボとして使うことができ、最後の4回目の攻撃で入れ替え技2の鬼神大回転斬りもしくは鬼神無双斬りを繰り出します。さらに鬼神無双斬りもしくは鬼神大回転斬りを当てるたびに、無色白黄赤の順番に色が変わっていき、攻撃に倍率がかかります。具体的に言うと 1.0 倍、 1.05 倍、 1.1 倍、 1.2 倍といった感じで火力が伸びていきます。ゲージは時間経過で減っていき、0になったら1つ下の色に変わります。つまりなるべく赤ゲージを維持しながら戦うというのが太刀の基本になります。太刀を語る上で絶対に外せないのがこの特殊納刀です。正直太刀が強いと言われている理由の7割以上がこの特殊納刀にあると思います。いずれかの攻撃の後に ZR プラス B ボタンを押すと居合のような構えを取ります。この構え中に X ボタンを押すと居合抜刀斬りという技が出ます。この技をモンスターに当てると錬気ゲージが一定時間自動で増えていきます。居合中に X ボタンではなく ZR ボタンを押すと居合抜刀鬼神斬りが出ます。お待たせいたしました、こちらがカウンターになります。居合抜刀鬼神斬りを繰り出してから少しの間、無敵時間とともにカウンター受付時間があります。モンスターの攻撃に合わせて最適なタイミングで居合抜刀鬼神斬りを出すことによってカウンターが成立するわけです。さらにカウンターが成功すると、追加攻撃とともに錬気ゲージのレベルが1つ上がり、さらにそのままもう一度特殊納刀に移ることができます。特殊納刀でモンスターの攻撃を待ち、カウンターが成功したらまた特殊納刀してモンスターの攻撃を待つというのが太刀の基本その2になるわけです。特殊納刀以外のカウンター技に見切り斬りというものがあります。いずれかの攻撃の後に ZR プラス A ボタンで錬気ゲージを全て消費して発生する技です。大きく後ろに引き、大きく踏み込んで切るという技になっています。この大きく後ろに引いてから切るまでの間に無敵時間とカウンター受付時間があります。カウンターが成立すると錬気ゲージが一気にマックスになった上で、 ZR ボタンを押すことでそのまま鬼神無双斬りに派生することができます。納刀する必要もないし、居合抜刀よりこっちのカウンターの方が強いんじゃないのと思われる方もいるかもしれません。しかし実際のところ、この技は特殊納刀が間に合わない時の補助程度にしか使われていないんです。なぜか
理由はいくつかあります。まずカウンターが成立してもその後に鬼人無双斬りを打たないといけないということ。実はこの鬼人無双斬りというのは隙がすごく大きいんです。鬼人無双斬りを当てることはできてもその後のちょっとした硬直で動けないうちにモンスターの攻撃に当たってしまうようなことも多いです。カウンターを成立させるだけで錬気ゲージのレベルを上げられる居合抜刀鬼人斬りの方が便利だということです。さらに外してしまった時のリスク、錬気ゲージを全て消費するわけですから当然外してしまった場合はゲージを貯め直しになります。まあこちらはそれこそ居合抜刀鬼人斬りを当てることでカバーができるのでそんなに痛くはないですが、ノーリスクで打ててリターンも大きい居合抜刀鬼人斬りと比べると少し扱いづらいのが事実です。とはいえ居合抜刀鬼人斬りは特殊納刀という一手間を経由する必要があるので、先ほど言ったように納刀がどうしても間に合わないタイミングもあります。そんな時のお茶を濁すためにこの見切り斬りは使うので覚えておいてください。 ZL プラス X ボタンを押すとハンターが前に飛ぶ飛翔斬りが発動します。その状態でモンスターに当たるとハンターが上空に飛び上がり、さらにそこで ZR を長押しすることで錬気ゲージのレベルを1つ消費し鬼人兜割りに派生します。この兜割りが太刀の最大火力になるので覚えておきましょう。飛翔斬りはかけり虫の回復速度も遅く、ここぞという時の大技になるのでなるべく効率よく使うために錬気ゲージのレベルが赤の時だけに使うようにするのがおすすめです。太刀の基本その3、錬気ゲージのレベルが赤になったら兜割りで最大火力を叩き出す。この太刀の基本3つを心がけていきましょう。いかに特殊納刀が強いと言ってもモンスターの攻撃が来なければ使えません。具体的に言うとモンスターが疲れてる時や威嚇をしてる時、ダウンをしてる時などハンターが一方的に殴れるタイミングというのがあります。そこで使える実践的な錬気をいくつか紹介したいと思います。錬気ゲージのレベルを上げる方法は大きく分けて2つ、鬼人無双斬りを当てるか特殊納刀のカウンターを成功させることです。今回は特殊納刀が使えない時の話なので効率よく鬼人無双斬りを当てる方法を紹介したいと思います。錬気ゲージを消費して ZR で発動する鬼人斬りには特定の技から発動すると錬気を省略して無双斬りが打てるという少し特殊な仕様があります。具体的に見ていきましょう。まず通常の鬼人斬りから ZR を連打することで というコンボになります。次に抜刀二連斬りから鬼人斬りに派生してみましょう。鬼人斬り1を省略することができました。コンボ完走にかかる時間はさほど変わりませんが、鬼人斬り1の分錬気ゲージを蹴散ることができます。次に X プラスへの切り下がりから鬼人斬りに派生してみましょう。こちらも省略することができました。基本的にはこの省略系を使って無双斬りを当てていきます。実際に見ていきましょう。このような形で錬気ゲージのレベルを上げていきます。錬気ゲージのレベルが赤になったら鉄柱主義の兜割りでダメージを取っていく。これが太刀の連携です。まとめましょう。太刀の基本は特殊納刀や鬼人無双斬りを使って錬気ゲージのレベルを上げつつ、レベルが赤になったら鉄柱主義兜割りで大ダメージを狙うということになります。実践を見た方が分かりやすいと思うので、今回は太刀の練習に最適なクエストを紹介しつつ実際にプレイしていこうと思います。というわけでやってきました、太刀の練習におすすめの通り大会ラージャンです。ラージャンはカウンターの練習にちょうどいいモンスターで、さらに通り大会ということで数を重ねるのにももってこいです。まずは方向を見切り斬り、見切り斬りの無敵時間は長いので焦らずに取っていきましょう。そして特殊納刀からの依頼抜刀鬼人斬り、カウンターが成立すると気持ちいい音とエフェクトがあるので成功したと思ったらすぐにもう一度特殊納刀に移りましょう。カウンターが成立しても初段をモンスターに当てないと錬気ゲージのレベルは上がらずダメージも入りません。
電気ゲージが赤になったら鉄柱シリカブト割りチャンスです。圧倒的効果力を見せつけてやりましょう。カブト割りを当てた後も当然特殊ノート、まあ困ったらとりあえず特殊ノートしときゃなんとかなります。さあ被弾してしまったが結果オーライ。鉄柱シリを食らったらアージャンが総流待機状態に入ります。結局壁にぶつけるのは1回がいいのか3回がいいのか、まあ今回はタイムを競ってるわけではないのでゆったりと壁に体当たりしてもらいましょう。ダウンしたらここぞとばかりに電気ゲージのレベルを上げに行きます。赤になれば最高だけど、まあ別にならなくてもカウンターを決めればすぐ上がるので気にしなくて OK。 さあ方向ですが特殊ノートが間に合わないと判断して見切り切りでお茶を濁していきます。今度はしっかり刃とリズン蹴りを決めてダメージを稼いでいきます。さあダウンを取ったものの連機ゲージが全くありません。仕方ないのでゲージを稼ぎつつ大回転切りまで決めていけましたね。ギリギリ連機ゲージのレベルを上げることができました。これで兜割りを打つことができますね。さあこれも特殊ノートが間に合わないので見切り切りに甘えております。刃と基準切りを決めて兜割りまでしっかり入れていきます。残りましたね。ラージャンの状態は3段階あるんですが、黒い状態から移る2段階目では方向してこないので、これはチャンスとばかりに大回転までしっかりと決めていきます。さあ高速はモーションが分かりやすい上にラージャンの硬直も長いので避けてしまえばこういうチャンスです。これは判断ミスですね。いつも使ってる装備と違ってノート術がついてないので思ったよりも特殊ノートが遅くて判断を誤っています。これも特殊ノートが間に合わないので見切り蹴りを選びましたがリーチが足りず対象に電気ゲージを全部持ってかれました。まあもともと赤だったのとすぐに居合バット基準蹴りを当てられたんで問題はないです。さあもう開き直って見切り蹴りと居合バット基準蹴りを交互に使い始めました。空からラージャンが降ってきましたね。電気ゲージのレベルを上げるために大回転切りを当てたいんですが腕が硬化してて攻めあぐねています。しっかりカウンターからの兜割り、そろそろ言うことがなくなってきました。これも判断ミスですね。自分の装備なら間に合ってたんですが脳刀術が優秀すぎる弊害があります。ってことで今回は太刀の使い方講座的な動画でした。タイムは3分19秒。しっかりカウンターと兜割りを決めればほとんど自分から動かなくても火力が出ますね。これから太刀を使ってみようと思ってる方参考になれば幸いです。ではまた。